はい、荒谷です。今日はまたダブルストロークなんですけども、今日は1打目の方ですね。1打目で、よくダブルストロークの説明をする動画いっぱいありますけれども、時々これはというのがありますんで、それについての注意点を説明しました。では、はい、ダブルストロークの1打目の説明をするときに、リバウンドを取れるようにしましょうという説明があります。こんな感じですね。で、この際にですね、手首今ボーンと僕は垂れ下がってるんですけども、リバウンドと同時にこういうふうに手首が上がってしまう人がいます。こうなっちゃうと2打目でもう1回手首を下げることになっちゃうんで、手首を2回1、2と上げ下げすることになって、こうですね、こんなことになっちゃって、ダブルストロークと言えなくなってしまうという人がいます。実際は垂れて、で2打目で戻る、垂れて2打目で戻る、垂れて2打目で戻る。手首は1打目の時は帰らない。あまり動かない場合もありますけども、その際でもこういうダブルでも手首は返ってないわけですね。こんなことになってないわけですね。あるいはこうですね、下がったまんまです。上がらないです。これをこうやってしまうと、これはもうダブルじゃないですね。シングル2回とそうそう変わらない、そんなに変わらない説明になってしまいます。よくダブルストロークの説明を動画で見るときに、じゃあゆっくりやってみましょうっていうのを見て、こうなってしまったらそれは間違いだと思っててください。はい、いかがだったでしょうか。1打目は手首を返しちゃダメですよ。はい、そういうことで、じゃあまたお会いしましょう。